おめえ。よし、これからアイさんとラーメンデートだぞ。レッツゴー。リンちゃんに教えてもらったラーメン、すっごく美味しかったよ。今日は私がおすすめのお店を紹介するね。お誕生日おめでとう、リンちゃん。リンちゃん、お誕生日おめでとうだにゃー。真似しちゃった。リンさん、お誕生日おめでとうございます。あなたの元気がミューズを活気づけているのですね。リン、誕生日おめでとう。天真爛漫なリンの笑顔が私は大好きなのよ。ハッピーバースデー、リンちゃん。なんだかリンちゃんを見ていると妹たちのことを思い出すの。頭撫でてもいい？リンちゃん、誕生日おめでとう。マルもリンちゃんみたいに身軽になりたいな。リンちゃん、お誕生日おめでとう。何度言っても言い足りないくらい大好きなリンちゃん。にゃんにゃんにゃん。リンちゃん、お誕生日おめでとう。リンちゃんともっと一緒に歌いたいな。リンちゃん、魚はダメなの？ごめん、誕生日プレゼント魚の干物なんだ。リンちゃんおめでとう。リンちゃんみたいにカナタちゃんも側転とかしてみたいから教えてほしいな。リンちゃんおめでとう。いつもハッピーで溢れているリンちゃんの秘訣を教えてほしいわ。リンちゃんおめえ。タスミンもリンちゃんみたく語尾に個性つけたいんだけど何がいいかな。リンちゃんお誕生日おめでとう。かわいいかわいい、リンちゃん大好きです。ハッピーバースデー、リン。小さくてもパワフルなリン大好きよ。リン、いつもの部室で待ってるわよ。今日はあなたのバースデーパーティーなんだから。ハッピーバースデー、リン。ちっちゃくておめめクリクリで子猫みたい。ハッピーバースデー、リン。いつもパワフルで元気をくれるリン、僕実は尊敬してる。ニコはあなたの可愛さをたくさん知ってるのよ。リン、お誕生日おめでとう。元気いっぱいで、それでいて繊細さも持っているリンちゃん、うち大好きなんだ。リンちゃん、お誕生日おめでとう。いえ、どういたしましてにゃ。リンちゃん、お誕生日おめでとう。リンちゃんの勢いに負けないよう頑張らないとって思ってるの。リンちゃんみたいな優しい猫さんならルビーも怖がらずになでなでできそう。リンさん、誕生日おめでとうございます。運動神経のいいリンさんと今度一緒に新しい体力作りのメニューを考えたいです。リンさん、お誕生日おめでとうございます。無邪気なリンさんを見ているとなんだか猫を思い出して癒されるんです。リンさん、お誕生日おめでとうございます。リンさんみたいに私も運動神経が良かったらな。球技がどうしてもダメなんです。ふぅ、にゃんにゃんにゃん。今日はリンの誕生日なんですよ。ヨハネはスカイマにするなら猫って決めてるの。ってことでリン、ヨハネの使い魔にならないかにゃ。リンちゃんもスポーツが好きなんだね。高飛び込みはどう？興味ない？今日はリンの誕生日。みんなと一緒にいられるだけでとっても幸せな誕生日になるんだにゃ。